ジョーです。犬の血液は8種類ある。今回もよろしくお願いします。今回はボールパイソン13匹目の迎えをしたので、そのご報告とご紹介をしていこうかと思います。前回の動画では12匹目のご紹介をしました。そして今回13匹目、連日お迎えをしたっていうような感じになってます。僕が考えているブリーディングのプロジェクト、新たにスタートするために絶対必要な、そんな1匹になっております。では、どうぞ。はい、ということで13匹目にお迎えしたボールパイソンの紹介していきます。この子です。モルフ名の方なんですけれども、パステルオレンジドリームイエローベリーヘテロパイ、ちょっとね長ったらしい名前の個体です。オレンジドリームとイエローベリーっていうのは略語っていうのがあるので、それを使うとパステル ODYB ヘテロパイっていう風になります。ヘテロパイが入ってるならこれはもう買いやなと思って買ったんですよね。ほんまに入ってんのかどうかっていうね、ところはね、あるんですけど、これ多分確実に入ってるはずです。まあ輸入のね、インボイス的にも入ってるっぽいですし、いわゆるここ、この尻尾のここね、リンガーっぽくなってたりします。っていうのと、頭の方から、このお腹にかけてね、模様を見ていくと、ここ、ちょうど後半あたりから、ツーってね、繋がるでしょ、黒いの結構。まあ、こんなところとかね。反対側の方も結構特徴的かもしれないんですけど、ここね。ずーっとレールのように、繋がってる。まあ、これがヘテロパイの特徴だって言われたりしてます。ノーマルのヘテロパイとかだと、綺麗にストーンってここ、黒いラインが揃ってたりします。この間も確実にヘテロパイのパステル ODYB っていう風に、もう断言できる個体だと思います。じゃないと僕買ってないです。でこの子買ったのがね、初めて行かせていただいた虫さんなんですよね。ものすごくね綺麗に陳列されてて、綺麗に生態も管理されてて、接客をねしてくださったお店の方がいらっしゃるんですけど、ものすごくこうレオパだったりニシアフだったり、まあボールだったりシシバナだったり、いろいろね話をしてると、生態に対して品種に対してとかね、ものすごく愛情がね伝わってくるような感じでお話をされてました。まあ、初めて行かせてもらって、よかったかなって思います。しっかりね、お目当てのものも、購入できましたし、もちろん何やったらこれを買うためにもう問い合わせて行ったっていうレベルでした。僕はね。逆になぜこのパステルオレンジドリームイエローベリーが売れてなかったのかが謎。しかもヘテロパイですよ。オスで。ほんまに謎。っていうぐらいなんで、いやほんまにラッキーでしたね。自分はこの子と出会えて本当に良かったかなと思います。ということで今回の動画はこれで終わろうかと思います。ぜひ低評価高評価、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ではまた。